はい、それでは今回はグローバル化について考えます。グローバル化とは簡単に短く言うと世界の一体化ということです。英語ではグローバリゼーションなどと言います。グローバリゼーションの元になったグローブという言葉が地球を表しているんですね。地球が一体化していく様子をグローバリゼーションと言います。もう少し具体的に詳しく定義をしてみましょう。さあ、グローバル化というのは具体的にはまず人や物、お金や情報などが国境を越えて活発に移動し、地球規模で政治、経済、文化などの一体化が進む現象とまとめることができます。ちょっと長いですけどね。特に人、物、お金、情報、ね、移動するものはこういうものだってことを覚えておきましょう、ね。じゃあね、まず人について見てみますね。例えば日本人なのに海外で一生懸命活躍している人物ってみんな知ってますよね。これは有名なメジャーリーグの大谷翔平選手、テレビでよく見ますね。また名前は知らなくても、これは国境なき医師団という、ボランティアで国際的に活躍しているお医者さんの写真です。はい、先頃話題になっているアフガニスタンで医療支援や灌漑設備などを作っていた中村哲さん、この間ね、テロリストに襲われて亡くなってしまいましたが、この人も海外で活躍している日本人です。同じ中村で中村正明さん、この人も海外で活躍しています。どんな活躍をしたかは後で説明しますね。今日本人が海外で活躍していましたが、逆に今皆さんは日本の国内で外国出身の人が仕事をしている姿をよく見かけると思います。私も時々見かけますね。一番よく見かけるのがコンビニの店員さんをやっている人です。この写真はコンビニの店員の様子ではなくて、そのコンビニの店員になるために研修をしている、練習をしている段階です、ね。日本で働くためにこういう研修を積んで、日本で働いているわけですね。はい、それからこれは農業、ね、に従事している外国人の人です。農業というとですね、日本はね、お年寄りがやってる人が多くてね、後継者不足、後継ぎがいなくて困ってるんですね。そういう仕事にも外国の人が積極的に関わってくれています。さあ、これは工場で働いている外国人労働者、これが日本では一番古いですね。もう何十年も前から少しずつ、工場で働いている労働者の人が海外からやってきています、ね。はい、それからこうしたその他の、ね、仕事でもですね、日本人と外国人が一緒に仕事を進めているというのは最近よく見られる、ね、様子になってきました。皆さんも就職するとこのように外国の人と協力しながら、仕事を進めることになるのかもしれませんね。さあ、次、物ですよ。さあ、物、この間の教科書にも出てましたけど、タコですね。よく見るとこのタコ、日本のタコではなくてモーリタニア、アフリカの、西部にある、ね、砂漠とね、あと海岸しかないような国なんですけど、ここから来てます。日本が輸入している、タコの半分以上モーリタニア産なんですね。先ほど出てきた、海外で活躍する日本人の一番右側の、中村正明さんという人が若い頃モーリタニアで、タコを取る、ね、タコを取って日本に売るとお金になるよ、ね、ということで、モーリタニアはね、中村さんのおかげでとても豊かな国になったんだそうです、ね。はい、そういうことで今でもモーリタニア産のタコが日本でたくさん売られています。日本の、ね、国産のものより安く売られていて、安いタコを手に入れることができる、ね、グローバル化の良いところの一つです、ね。
はい、それからこれは、服を買ってタグを見てみると、よく見てくださいね。メイドインタイランドですね。タイで作った、製品であることがわかります。皆さんも着ている服やT シャツだとか、ね、台振りだとか、いろんなものをチェックしてみましょう、ね、外国で作られたものがあるはずです。これは海外と、ね、物が行き来している、貿易をしているおかげです。さあ、これは消しゴムが2つ出てますね。よく見ましょうね。消しゴムの右側の方に、上はメイドインジャパン、日本産、ね、日本製です。下はベトナム製であると書いてあります。同じ消しゴムなんですけどね、日本で作られているものと海外で作られているものが、こうやって並行して売られている場合もあるんですね。はい、それから今度は、逆に、海外の様子見てみましょうね。これはね、アメリカのニューヨークの写真なんですが、ニューヨークだけれども、この車は、ね、車に詳しい人は知ってるね、 BMW というドイツの車になります。アメリカはドイツの車が、たくさん走ってるようですよ。それからですね、同じニューヨークの写真です。はい、これはタクシーですけど、よく見てくださいね。これよく日本でよく見かける車ですね。これ日本製です、ね。このタクシー会社の車は全部日本製なんだそうです。それからですね、これはアメリカのおまわりさんが乗っているパトカーですが、これもよく見ると一番前に日産のエンブレムが見えますね。これも、日本製なんですね。逆に日本の製品がこうやって海外で、非常によく使われている、ね。はい、人や物がこうやって国境を越えて行き来しています。もちろん物が行き来するってことは、その代金、つまりお金も行き来することになりますから、お金やそれからそれに伴っていろんな情報も国境を越えて行き来していることになると思います。さあ、先ほど車の話題が出たので、ここに車のマークを出してみました。これはね、日本の国内で車を製造しているメーカーです。日本は狭い国ですけどね、これ車のメーカーはね、自動車のメーカー数多いんですよ。で、この車のメーカーが日本の国内で資本主義ですから、競争をして値段を安くしようしたり、性能を良くしたり、それからスタイルを良くしたり、燃費を良くしたりといって競争をしています。だけど今グローバル化の時代になったので、日本車が世界中で売れています。ただ日本車だけが頑張っているわけじゃなくて、アメリカの車もフランスの車もドイツの車もみんな頑張っています。なので海外に出ると、この日本の国内での競争とは別に、ね、こんなにたくさんの海外のメーカーと競争しなければならなくなっていますね。はい、競争も熾烈なんですね。トップ争いは、現在は、まあ、日本のトヨタとドイツのフォルクスワーゲンなどがトップ争いをしています。アメリカはちょっと苦戦しているようですね。このように、国をまたいで国際的に、競争が行われています。これを国際競争と言います、ね、非常に激しく競争されています、ね。国際がつく言葉の中で、これ1年生の時教わったと思うんですけど、このように大きな旅客機などをいろいろな国の人が分担して生産するの、なんて言うんでしたっけね。多分 EU のところで勉強したんだと思うんですけどね。思い出してみてください、ね。これを国際分業と言います、ね。はい、飛行機は大きいですから、一つの国ではとても、簡単には作れないので、多くの国のメーカーの協力で飛行機が作られてるっていうんですね、はい。大きなものだけじゃなくて、小さなものでもみんなが、ね、全員持ってるんですけど、これはみんなが持ってるタブレットの、裏に書いてある文字なんですけど、ちょっと英語の小さい細かい文字を見てみましょうね。製品 iPad って大きく書いてあります。大きく書いてありますが、下にデザインってことがありますね。Apple Computer という会社がアメリカのカリフォルニアでデザインをした、ね、と上の行に書いてあります。で、下の行にはね、組み立ては中国で行っているというふうに書いてあります。ね、まあ、Apple Computer の製品を調べてみると、この
ね、タブレットだけじゃなくて iPhone だとかスマホですね、それからコンピューターなんかもアメリカで設計して、部品もやっぱりね、日本のメーカーや韓国のメーカーが製造した部品、台湾のメーカーが製造した部品などを使っていて、それを中国で組み立てるっていう形が多いようです、ね。はい、こうして国際分業にはこういうね、小さな製品でも高度な技術を必要とするものにはこのように国際分業の仕組みが取り入れられています。さあもう一つのパターンを見てみましょう。日本とオーストラリア、ね、とてもね貿易が盛んで相性のいい国です、ね、オーストラリアどんなものを日本に輸出しているかというと、ね、オーストラリア得意なもの、ね、地下資源、ね、石炭や鉄鉱石や牛肉などを日本に輸出。そして日本は得意な自動車や工業製品などをオーストラリアに輸出しています、ね、これは、前に見た、コンピューターや、タブレットや、それから飛行機とはちょっとイメージは違いますが、自分の得意なものを輸出して自分の苦手なものを輸入しているというね、これも国際分業の一種です、ね、なので、日本とオーストラリアは得意なものが被っていないので、とても相性のいい貿易相手国ということになります、ね。はい、こうして見るとグローバル化でいろんなことが盛んになっている様子が分かりますが、ただね、今ねオーストラリアと日本はいい関係だって言いましたけど、これをずっと続けていくと、お互いに相手に依存するようになっちゃう、ね、自分の国ではできないので相手の国から輸入すればいいねっていうふうに考えになっちゃって、お互い依存するようになっちゃう。で、悪いことも起こるんです。マイナスなこともあるんですね。これよく見るグラフだと思いますが、食料、日本の食料は自給率が低い。これ1年生の時から繰り返し習っています、ね、グラフの上の方にあるお米や野菜以外の、食料はみんな輸入に頼っていて自給率が低い、ね、特に大豆やトウモロコシや小麦などは自給率が低くて、アメリカやまたは中国などに依存している、ね、こうやって国が相手の国に依存してしまう関係ができてしまうというのもグローバル化のこの闇の部分、悪い部分なんですね。で、さっきの国際分業のタブレットについてもこんなことが分かってますね。これはちょっとねタブレットの資料がなかったので、これはスマホの資料なんですけど、アップルコンピューターのスマホのね資料なんですが、青い部分がアップルコンピューターの儲け、赤いところが材料やつまり部品、日本だとか韓国の取り分で、組み立ての取り分はすごく少なくなっている、ね、中国で組み立てているのに中国の儲けはすごく少ない、ね、結局アメリカが一番儲かってるじゃん、ね、グローバル化とかかっこいいこと言ってるけど、やっぱり国境というのは存在していて、どこどこの国は儲かっていて、どこどこの国は儲かっていないっていう、こういう格差が広がってしまうのも、グローバル化のマイナスの闇の部分になると思います、はい、こんな例がありますね。互いに依存してしまう苦手な産業が育てられない、それから日本の場合は食料の自給率の低下が起こってしまっている、ね、それから、格差が拡大したりテロリズム、ね、が起こる。テロリズムというのは要するに外国の人が日本にいっぱい住んでる、またはヨーロッパにもいろんな国の人が住んでるというと、文化だとか宗教で対立が起こって、それがひどくなるとテロに発展してしまう、ね、それがテロリズムにつながるということですね、はい。それから今コロナウイルスの新型コロナウイルスが流行っているように、感染症の世界的な流行なんかもこれはグローバル化しているゆえに、流行が広がってしまう。こういうグローバル化のマイナスの側面についてもしっかり覚えておくようにしたいと思います、ね。それでは、今日の勉強はここまでにします。